い。はい。雪の中で確か俺ら今度引っ張られんけの、そこを切らねや。はい。ここやな、こんなのとかね。荷物があれか。うん。あの太い
ヒノキまでですね。軽いや。はい。ここからやってる。ここでな。あ、あれらは。いや、大体でみんな、こっちは。あ、ここでいいですか。そこじゃなくても。ここで。はい。太いらここのけとかな、こっち入ってるわけよ。うん。一応奥から返さないやれんけんの。はい。引っ張るな手前、こっちの一番最後に切ったやつ引っ張ってくるやれん。はい。重機はこっちおりますもんね。はい。いっぱいです。
はいはい。はい、枝いきます。いいですか。はい。そこ行きますよ。
倒れますけ。そっち。はい。枝行こうか。色が悪いんですよね。これはわしが刺すんかな。ヒーハー。はい、手に黒あとは。7本口。あと
こでしょ。1234567 7本7本。あの7本もここでええんですか。はい。あの一番こっちもここへ。みんなこっちこみんなここへ。こっちこっち見てもいい。ほら折れたけどね。一番最初の折れたやつね。そう、こういうふうに処分せな方法はない。聞こうと思うよったんじゃ、それ。紐やると輪車がの今度、このとこがなの。この5差し前ならこっちをつまみで上上げとって。ここ上げだ。ここでね。5枚分ですよね。チェス寝かしちゃいけんかったよ。起こしたかにゃ。しゃがてるの。お皿出る。1、2、3、4、5、6、7、8本。